つ私がタイピングしながら2つのワードをささやきます。次にこのどちらかのワードを無言でタイピングします。はい。あなたはこの時目をつむってどちらを打ったか当ててみてください。はい。ちょっと難しいかもしれませんが、これを全部で10問やっていきます。はい。それでは準備はよろしいでしょうか。それではやっていきましょう。スタート。もみじかえてはい。かえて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 次かきごおりソフトクリームかき氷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 次いやしすしくらシクラメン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 次アコーディオンパイプ
次では最後の問題です。カプチーノエスプレッソ。カプチーノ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 。はい、お疲れ様でした。ちょっと難しかったでしょうか。初めてなので、今回はこんな感じでやってみました。楽しんでもらえたなら嬉しいです。ではここからキーボードを変えます。ちなみにこの古いキーボード、写真を撮るのに分解して掃除をしたんですけど、なんか戻したらめっちゃ打ちづらくなってしまって大変でした。理由はわからないんですけど、はい、コスコスコスコ薄いキーボードに変えました。では背景も暗くしましょう。それではそろそろ眠る準備をしましょう。まずは深呼吸をしていきましょうか。では鼻から息を吸って口から吐いて、吸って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 吐いて、最後にもう一度吸って吐いて、はい、よくできました。花丸。それでは本日もお疲れ様でした。最後はひたすら同じ文章を
をタイピングしていきますので、あとは目をつむってぐっすり休んでください。